はい、筋肉肉マン TV です。はい、皆さん久しぶりです。今日は久々に動画を上げていきたいと思います。それではですね、チャンネル登録者数もなんと250人になりました。というのは嘘でして27人です。昨日1人増えました。ありがとうございます。それでは早速今日の動画をご覧ください。はい、それでは3分間連続でくしゃみを出し続けていきたいと思います。それではよーい私は強い筋肉マン走る見事に心に愛がなければスーパーヒーローじゃないのさ筋肉マンゴーバイ稲妻走り炎の戦士を照らす飛び散れ筋肉ビーム勝利に4回あと2分。私は強い筋肉マン走る見事にで心に愛が出そうだけどスーパーヒーローじゃあと1分半。ここから連続技いきます。私は強い筋肉マンラストスパート。走る見事に5回です。心に愛がなければスーパーヒーローじゃないのさ筋肉マンラスト50秒。稲妻走り炎ので戦士を照らす飛び散れあと30秒。筋肉ビーム勝利に向かって私は強い筋肉マンあと10秒。走る見事にあと10秒。はい終了。3分間経ちました。はい、それでは今日の動画これで終わります。じゃあね、チャンネル登録よろしく。